はい、富士チャンネルの藤子です。アートクリエイターと YouTuber をしています。で、お友達の千秋ちゃんです。はい、こんにちは、千秋です。千秋ちゃんは CA さんをしながら YouTuber をしているんですね。はい、そうです。はい、イギリスに住みながら外資系の CA として働いています。今日はなんかいろいろ千秋ちゃんに質問したいことがあって、こう日本人視点だったり海外の人からどう思われてるのかなとか、そういういろんな質問をしていきたいと思います。はい、うん、じゃあ早速行ってみようか。 OK。 海外に住んでどうだった？何か違うこととか。そうだ、日本人としてなんかびっくりしたこととかなんかあるかな。一番最初に思ったのが、外国人の方々ってすごいリアクションがいいってのは感じました。オーバーリアクション、オーバーリアクション、なんか何か驚いた時になんかオーマイガーとか、すごい表情とか、そこへとかなんか、こっちまで楽しくなるというか。そうで、悲しい時にはすごいなんか大声でクラスでも泣き出したりとか。泣き出したり、あんまりなんだろう、このエモーションを隠さないのかな。そう、でもそう、そんな感じで、そうそう、自由に表現してるのが私にはすごい新鮮的で、いいなって思ったのを覚えています。そうなんだ。日本人とかあんまりなんか泣いたりしたら怒ったりとかするのってなんか迷惑かけるんじゃないかって。そう考えちゃう、ちょっと脳裏に常にあるからね。確かに日本人だとなんか大丈夫とか言いそうな場面でもすごい笑い、そうそうそう、笑いに、なるっていうのがあって、私が実際経験したのはボクシングを見に行ったことがあるんですけども、その会場でこうビールとか買ってて、私たちこう並んでたんですけども、そのすごい近い距離で男性がこう2つビールを運んでたので、すごい床が濡れてたから、そこですごい滑っちゃって、で彼が持ってたビールをこう自分にかけちゃったので、パンパンって、そうで彼自身も転んじゃってそう、私はそれを目の前にして、え、大丈夫かなってすごいびっくりしたの。確かに。でもびっくりする。その瞬間にみんながガーって笑い出して、みんなみんなちょっとひどい気もするけどそれが普通。でそれに私も驚いて、まあ、私も実際笑っちゃったんだけど、まあ確かにでもすごい面白いとか思っちゃって、はい、それはびっくりした。なるほど。まあ、でも笑いに変える変換する文化ってなんか楽しそうだよね。楽しそう、なんか私は結構好き。おお、そうかスッチーさんとしてなんか、まあ飛行機に乗ってる時にも、なんかそうやって安心したエピソードとかってあったり。ありますね。例えば私たちスパークリングウォーターって炭酸水をサービスしていて、でこう私がこうアイルで、なんて言いますか、アイル、通路、通路、通路でこう開けた時にシュワーって全部爆発しちゃったんですよ。そっか、そう、ソーダ水がパンパンになってたんだ。そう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 。で、そう、こうこの辺に座ってたお客様にこうかかってしまって、で私すごいびっくりしたって、で I'm so sorry って言ったんですけど、周りの人もそう、一緒にサービスをしてた客室乗務員の方もみんな笑ってくれて、そう、なんかシャワーだとか言って、それで私も救われて I'm so sorry って言いながら、そう、なんか雰囲気も良くなったっていう経験はあります。すごい素敵。ほっとしますね、それは。ほっとしました。よかった。世界的には非常識 なんか日本の常識とかってやっぱりあるかな。一番感じたのがマスクですね。結構マスクを日本では、そうね、皆さんつけますよね。けど、ヨーロッパとか行くとやっぱり10秒と思われてしまうと思うんですよね。そう、安心するよね。安心するつけながら喋るじゃん。確かにこのシーンじゃん。じゃあ、うちも箱買いで持ってますなんか普通だよね、こう歩いても。普通、日本人だと普通にこうメイクしてない日とかにつける。女性だとやっぱりノーメイク隠しでつけて歩いたりとか。そうですね、するする。あと普通にやっぱ体調悪い時ももちろんだし、あと花粉症の時とかもつけますね。つける。なんか面白いな、すごい。
結構マスクをもう年中つけててもまあおかしくはないですね、うん、日本ではおかしくない、ね、うん、そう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 、だけど海外ではやっぱりおかしいんですね。海外では、うん、そう、あの私の友達があのフランスでつけててこんな感じで、そしたらあと少しであの警察の方に捕まれそうになったっていう話も聞いたことあります。はい、なのでそんなに、そう、あとローノで私こんな感じでつけてたんですけど、あの電車の中で隣に誰も座ってくれなかったり、席が空いちゃった、そうで多分あの私道を聞いたんですよね、なんかあの迷っちゃって、オックスフォードサーカス迷っちゃって、そしたらなんかみんなこ、あの I'm sorry とか言って話してくれなかった、ちょっと寂しいけど、やっぱ病気だと思われたと思う、